並んに南下し、遺跡や円錐形の住居を見ます。その後北上して、ネムルート山の麓のキャフタに行って泊まります。昼食です。信夫の厨房訪問は恒例になりました。どこに行っても歓迎してくれるので、移しがいがあるというものです。このひき肉の乗ったパンはラフマージュというものです。とても美味しくいただきましたが、辛いのでオレンジジュースを飲みながらでした。これはウルファケバブというもので、ナスとひき肉が交互に串に刺してありました。これをパンに包んで食べます。デザートは果物とものすごく甘い春巻きのようなものでした。ピスタチオの粉がかかっています。ハランに向かっています。ウルファからは南に45キロです。ハランはアブラハムがカナンへ向かう途中何年かを過ごしたと言われているところです。この地方の夏はトルコで一番暑いそうです。灌漑用の水路が見えます。この水はユーフラテス川をせき止めて作ったアタチュルクダムからの水です。ハランに着きました。円錐形の屋根を持つ珍しい形をした家が見えます。ハランは紀元前2000年期の初期から栄え、アナトリアと北メソポタミアとの要衝の地でした。640年からイスラム化が始まります。こちらは8世紀頃のモスク跡や城壁、町並みの跡です。この町は1175年に地震に遭い、1270年にモンゴルに攻められ廃墟となりました。ハランハウスの中を見せてもらいました。日干しレンガを重ねて作られています。レンガだけですよね。レンガで作ってこの形。なぜの他の材料を使うことができませんでした。他の材料がありませんので。窓から外を見ます。現在はこの形の家は住居としてというよりも食料品の貯蔵庫などに使っているそうです。ハランは荒れた土地ですが、アタチュルクダムができたことによって緑がよみがえりつつあります。ダムとの落差は60メートルだそうです。送電線が見えてきました。アタチュルクダムに着きました。ハランからは北西に約100キロです。アタチュルクとはトルコの初代大統領の名前です。ユーフラテス川をせき止めて作りました。このダムはすべてトルコ人の手によって作られ、このダムによってトルコは農耕地が増えましたが、下流のシリアとの間が険悪になったこともあります。ダムによってできた人工湖を
アタチュルク湖と言っています。ホテルとの連絡がよくついていなくて、私たちはレストランに夕食を食べに行きました。